はい、道山です。本日は部活を辞めたい場合の考え方というお話をしていきます。まず本日の相談です。読みます。中学生です。部活を辞めたいようです。3年続けることが大事と書いてありましたが、部活を辞めると県によっては公立が厳しくなりますか？また部活、新しい部活動を作ることは難しいでしょうか？という相談です。まあ、部活動ですね、これやっぱりやっていくうちにちょっと合わなくて辞めたくなるって方たくさんいると思います。で、その時にですね、どういった手順で、まあ、辞めるなり変えるなりしていくのが一番後悔が残らず、中学校卒業後にですね、納得した状態に持っていけるのかっていうね、お話をしていこうと思います。まあ、今回の話はね、中学生だけではなくて、小学生、高校生のまあ部活とかクラブ活動、こういったものをね、続けていくかどうかっていう点でも役立つと思うので、ぜひ参考にしてみてください。はい、まずですね、大事なことは、辞めたい理由を考えるってことです。辞めたい理由。部活を、ね、辞めたいと一重に言ってもいろんな理由があるわけです。で、この理由によってですね、対応方法が変わってきます。で、まあいろんな理由あると思うんですが、ほとんどの場合、次の2つのどちらかです。まずが、1つ目が雰囲気が合わない。で、もう1つが人間関係のトラブル。大抵このどちらかなんですね。で、この状況、1番と2番どちらかっていうのをまずは、考えてください。で、その後、じゃあこの1番だったらどうなるか、2番だったらどうなるかって対応が変わってきます。で、最初にですね、この2番、人間関係のトラブルの場合なんですけど、この場合はですね、このトラブルが解決できたら、辞めたいっていう気持ちなくなる可能性結構高いんですね。なので、例えば友達同士のトラブルだったら顧問の先生に一旦相談してですね、ちょっと間に入ってもらって解決するとか、もしくは先生のやり方ですね、先生との関係がちょっと良くないっていうのが理由だったら、例えば学年主任とか、副校長、教頭先生などにちょっと入ってもらって、まあ顧問の先生のやり方がちょっと合わないっていうので一度相談してみる。これがまず最初のステップになります。で、これでもし解決できない場合、もしくは、雰囲気が合わないこともあるんですよね。雰囲気っていうのは、例えば、まあ、部活動によって、全国を目指していこうっていう気持ちでやってる部活動もあれば、なんか、楽しみながらワイワイやろうっていう部活動もあったり、あとは週にね、1回しかない部活動もあれば毎日やってる部活動もあったり、いろいろあるわけです。こういった雰囲気が合わないっていう場合と、あとは、まあ、顧問の先生のやり方ですね。これがもうどうしても合わず、相談してもなかなか変わらないっていう場合もありますよね。で、こういう場合、結局続けてっても楽しむことはおそらくできないんですよね。うん。なので、この場合はもう、辞めるか変えるしか基本的にはないかなと思います。で、じゃあ辞めるか変えるかっていう話なんですけど、じゃあ、ここでね、今回の相談者の悩みがありますよね。まあ、部活を辞めると、効率が厳しくなるんでしょうかっていうようなね、話があるんですけど、まあ、基本的にですね、その前にですね、新しく部活を作るのも難しいでしょうかって相談も来てるんですけど、まあ、基本的に新しく作るのはまず難しいですね。これは教師が新しく部活を作ろうと思っても難しいレベルなので、まあ、子供だけで作ろうっていうのは、まあ、まず難しいと思ってください。まあ、もちろんね、挑戦してみるのはもちろんいいとは思うんですけど、まあ、なかなか難しいよっていうのが一つです。で、それを踏まえた上で、じゃあ、今度部活動が学校のそのね、効率に厳しいかどうかって話なんですけど、ここはですね、あんまり関係ないですね、受験への影響は。うん。まあ、なので、もう一つまとめると、友達関係の悩みとか、そういった先生の悩みで、なんかそれが改善できそうなものであれば相談して解決すると。で、もう先生自身は一切変わってくれないってパターンとか、あとは部活動のもうそもそものね、この雰囲気、これが合わない場合は、やっぱり辞めるか変えるかしていく。で、それは結局受験に影響あまりないので、そこはまあ気にせず、自分の人生を最優先していくっていうのがね、一番いいかなと思います。はい、他にもですね、作ってほしい動画、あとはこの動画に対する感想や質問、コメントなどあれば、ぜひね、動画の下のコメント欄のところに書き込んでいただければと思います。あと、チャンネル登録もしていただけると大変励みになります。